今日はですね、奥行きを感じる絵を描くというテーマで簡単な解説をしていきたいと思います。まずですね、今回使った資料写真ですが、ちょっとスマホで撮ったので画角が狭いのでこういうふうに2枚重ねています。で、写真の作品ではないのでこれで十分、絵の資料として使えると思います。で、この奥行きを感じる絵を描く方法というか、一つはですね、一番大事なのはものを重ね合わせるということになります。で、この写真を実際撮るときにもう奥行きを感じる絵を描くための資料というのを少し意識したんですね、実際で。どういうことかと言いますと、ここのごめんなさい、物を重ねるということはですね、まずここに一番手前のものがありますということですね。それで、次にこの辺ですかね、手前からの距離がそのぐらいにあります。それから3番目に手前から遠いやつがこの辺ですかね。このように1枚の絵の中にいろんな距離のものを重ねるということをしています。それからちょっとちっちゃいんですけど、ここに4番目のこれ、音質のようなものですけれども、ここにあります。そして、最後に一番遠い山ですね。ここの山のところ重ねてます。ずっと向こうがありますけどね。この辺ちょっと塗っときましょう。で、もう一回手前から1番、それから2番、それから3番目、4番目、5番目というふうに5つのものを重ねています。で、そういった風景を写真を撮るときにちょっと意識して撮っておくと後で、奥行きを感じる絵を描きやすいと思います。それで実際に塗るときにですね、ここのそれぞれの重ねたものに差をつけるんですけれども、例えば1番と2番と3番と4番とありますが、それぞれに色とか輪郭ですねの描き方に差をつけるということが大事になります。で、もう少し具体的に書きますと、手前のですね、近いところ、近くは色を濃くして、それから輪郭をはっきり描く。描きます。近くと近いっていうのはですね、この1番ですよね。1番が一番近いんですが、一番濃くはっきり描きます。で、もう皆さんご存知のように遠くは薄く、そして淡く描くということになります。
それではですね、実際に書いていきたいと思います。紙はある種を使いました。それから絵の具の方ですけれども、ウィンザー&ニュートンを使いました。まずですね、いつものように紙全体を水で濡らして、水でたっぷり溶いた絵の具を大きな筆でかけています。ボードをちょっとですね、手前の方に傾けて、絵の具が自然と下に流れるように描いています。でこの時色なんですけれども、あまり厳密にですね、実際の写真に即した色にしていません。明るい感じの色を適当に混ぜています。適当と言いますか、自分が描きたい世界に近い色ですね、がもう大体好きな色決まっていますので、それをですね、1回のウォッシュ、1回の水で湿らせたところにいっぺんにかけています。で1回乾かしました。でもう一度ですね、2回目のウォッシュといいますか、2回目の絵の具をかけています。でこの時はスプレーをかけて、それから絵の具を大胆にのせています。で今ウルトラマリンとかですね、あとパープル系の色を大胆にのせています。細かいところを今描いてますけども、筆は書道用の小筆を使っています。ちょっと個人的に小筆がおすすめかというとちょっと柔らかすぎるので難しいかもしれないんですけども、ちょっと書道とかもやっている関係で、書道用の筆が馴染んでいるので、僕はそれを使うようにしています。もう一度乾かしてから大きめの筆で、水の部分ですね、色を重ねています。木のですね、反射のところを描いています。で今回ですね、なるべくコントラストを強く描きたいなっていうのがもう一つ個人的なテーマとしてあったので、濃いところをなるべく濃く、それから明るいところは明るくという、この差をつけたい、差をつけてちょっとインパクトのある絵にしたいということを考えながら塗っていますので、普段以上に実際の色、実際の写真にある色とはまた違う色を塗っています。今山の方も塗ってますけど、もう大胆に赤っぽい色で塗りましたが、普段だったらもう少しブルー系を塗ると思います。これスプラッティングって言って絵の具を散らしています。それからですね、手前の濃いところ、植物のところ濃くしたり、右側のところですね、中継の2番目の近さのところやはり濃くしています。で手前は笹が生えていたり植物が生えているんですけど、あまり具体的に描かなくてもいいかなと思って、ただ色はちょっと濃いめにしています。もう一回絵の具を散らしています。どうして散らすんですかって一回質問を受けたことがあるんですけれども、光を表したり動きを表したり、絵全体がこうキラキラっとさせたいので、こういった絵の具を散らすということをしています。だいぶ描き上がってきました。あと細かいところをですね、ちょっと特に中心のところですね、絵の中心のところを細かく描いて、そこに視点がいくようにしています。
最終的にホワイトガッシュで、カモの泳いでいましたので、カモの波の跡を描いています。で、だいたいこんな感じで仕上げました。奥行き感のある絵を描くっていう、一つのテーマで描きましたけれども、左手前の笹植物ですね、それから中景円形を重ねて、写真と比較してですね、絵の方がぐっと奥行き感が出たのではないかと思います。皆さんどうもご視聴ありがとうございました。またよろしければコメントとかいただければ大変嬉しいです。